内の営業はいたしておりません。ご了承ください。車掌室は6号車です。お客様にお願いいたします。駅及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、乗務員または駅係員までお知らせください。